らねえと思うんですね。物流の拠点というお店を持っています。この物流の拠点のお店を中心にですね、佐川さんの商品、佐川さんが運ぶ商品ですよね、これをですね、我々のこの共同会社がしっかりと半径300から500メートルぐらいの小商圏で配達をするという基盤を作ります。そしてこの共同事業会社、町に溶け込んでいく中でご登録いただいたお客様の中でご希望があればですね、さまざまなですね、ご用聞きのサービス、そういったものをご提供していこうというのが大枠のコンセプトです。そんな中で私どももいろんな取り組みをしております。例えばですね、ここに書いてある例えば中食、古食、SM 代替、それも小さな家庭の中でご夫婦だけ、あるいはお一人暮らしの方のようにですね、品質が高くて、しっかり安心ができる惣菜とか、そういったものを強化しております。あるいは、スーパーマーケットで、済まされるような商品、こういったもの、生鮮なんかもカット野菜だったり、プレートの生鮮だったりとか、パックにされた惣菜だとか、まあ、こういったことをやっています。これがまさにこの生活支援を上げていきましょう、町の生活支援を上げていこうというのが一つの柱です。もう一つ、健康、町の健康、町を元気にというような取り組みで、今ヘルスケアローソンをはじめ薬を売っているお店、実は先日ケアローソンという形でですね、介護の窓口を設けたローソンを展開しております。町の健康に貢献していこうと。そして今回のこの取り組みというのはですね、お客様に近づこうと、我々から積極的にお客様に近づいていこうと。ご飯を配達するときに不在のケースが結構ございます。皆さん忙しくなっていますから、そういうときはローソンで店頭で受け取りしてくださいよというようなこと、あるいはそれが選択できるようにするといったこと、まあ、こんなようなことも、当然サービスのスコープとしては、検討してまいります。また私どもローソンフレッシュ、大腸守る会、ラディッシュ坊や、あるいは成城石井という非常にお客様からですね、ヘビーユーザーの方、ファンの方がいらっしゃる、こういった商材もございます。こういった商材、今物流もさまざまな形で統合しております。こういったものも、なるべく、こういったハブ店舗なんかも活用しながらですね、効率よくご自宅までお届けするというようなことも組んでいきたいなというふうに思っております。はい、私たちが得意としておりますクローム B 市場の昇流の荷物と宅配の荷物を比較いたしますと、 2C 市場である宅配荷物の取扱個数は年々増加傾向にあります。グラフにも見て取れますが、2005年と2014年ではこれぐらいの差がありまして、全体の荷物に占める割合が、個人のお宅にお届けするのが 25% 程度だったものが、まあ、40% 程度まで、増えてきているという現状がございます。また宅配荷物の増加に伴いまして、消費者ニーズの多様化や不在による再配達への対応といった利便性及び配達品質の維持向上が急務になってきておりまして、お客様に対するきめ細かなニーズに対応するためには、現状の配送体制に加えてさらに地域に密着した配送インフラを充実させることが必然であると以前より強く認識しておりました。地域密着という観点や社会背景を踏まえた上で、当社グループの経営資源を活用して生活者に対するサービスを充実したものにしていくには、やはりローソンの店舗を活用することがベストであるという決断となりました。コンビニエンスストアは重要な社会のインフラの一部であり、当社グループもまた物流という社会インフラを担っております。双方のコラボレーションにより両社の強みを最大限生かすことで、既存のサービスをより充実させるとともに新たな利便性を提案していくことが可能になると考えた次第であります。ローソン1万2000店舗全国で、佐川急便様のお付き合いお取引のある EC 事業者様、通販事業者様が、お客様がですね、受け取り先としてローソンを指定できる、24時間受け取れるというサービスでございます。もう一つがですね、小商圏配送ご用機、こちらの事業化、こちらが、SG ローソンが、担う事業領域となります。詳細はまた後ほどお話します。はい、事業会社宅配もお家のお困りごとにも SG ローソン、町の暮らしサポート、
これが新会社のキャッチフレーズでございます。皆さんはご存知の通りですね、ローソンというのはさまざまなサービスを多機能化して重ねることによって皆さんのさまざまな利便性に応えてまいりました。これからはですね、お店の外に出てお客様の利便性というものを多機能に解決していかなきゃいけない時代が来るだろうと。その中で私どもが考えておりますのは、お届けもすることもございます。またお困りごとでご用聞もできますし、お取り寄せもできます。皆様がですね、困った時に一番頼りになるような存在に町の中になりたいと、その思いを込めて、町の暮らしサポート、このようなネーミングで、事業を開始させていただくことになりました。具体的な事業の内容ですけれども、こちら記載してありますのは事業内容、課題内容ですけれども、荷物の配送ですね、それから、生鮮食品、店舗のコンビニエンスストア、ローソンが扱っている商品の受注から配送までの業務、またライフサポートであったりとか金融サービスと、ここはですね、どんどんこうサービスを多機能化していくということで考えております。お客様は頼んでいたものが来ないんだけどどうなのかなと、これコールセンターに電話します。でコールセンターはこのサポーターさんが持っているタブレットの情報を常にステータス見てますので、今配達に向かっております、今店舗から準備、店舗で準備中です、こういったステータスをコールセンターの担当者もお答えができるということで、お客様に不安を感じさせずに今起きていることを一元的にしっかりと対応していく、これがマイドと呼ばれるシステムの役割となっております。はい。で、ローソンの店頭のですね、コツが多機能化していったように、当然ながら私どもご自宅の前でご提供できるサービスに関しても多機能化をしていかなきゃいけない。で現状タブレットに関しましては、専用の端末ではございませんので、当然いろんな機能というのを付加していくことが可能です。現状を導入を予定しておりますのが、まずローソン店頭の商品の受注ですね、こちらはタブレットを通じて注文を作ることができます。合わせてもし仮に移動先でですね、ローソンの商品を持って行ってその場で複数の方に、売る、販売するようなケース、この場合にはPOSの機能がそのまま外に出ていって、そこでお客様に、レジと同様の機能で、レシートを発行できます。ここについてはポンタポイントの付与も可能です。合わせて取り寄せのシステム、こちらはAmazonさんと昨年取り組まさせていただきましたけれども、こういったものは今ロッピーを使って、取り寄せをさせていただいているんですが、今後はそのタブレットを通じて同様の機能を提供していくことで、お客様がお店に足を運ばれなくてもですね、同様の取り寄せというものをタブレットの中で実装できるようにしていこうというふうに考えています。たまたまローソンは縦島、佐賀急便様は横島ということでですね、安直に思われるかもしれませんが斜めということで、今回はユニフォームデザインさせていただきます。で色についても両社のですね、コーポレートカラーを配色いたしまして、すぐにこうローソン佐賀急便さんどっちだろうというふうにはわからないかもしれませんが、そう言われてみれば両社のイメージあるなと思っていただけるようなユニフォームにしていきたいと思っております。また袖口にはですね、両社のローソン S ホールディングスさんのロゴをしっかりと入れてですね、新しいサービスがあるんですけれども、今まで、街の中でですね、築き上げてきた認知信頼というのはしっかりと生かしていくとこういうふうに考えております。今流通小売の世界で成長していると言われるチャンネルというのは大きく言うと2つで、我々は私どもコンビニエンスストアと、もう一つは、e コマースをはじめ宅配のビジネスなんですね。で先ほど私ご説明した通り、日本全体が、高齢化していること、家族化していること、皆さんどんどん忙しくなっていること、そういった背景と、完全に合致する形でですね、私どもこのご近所のお店も、そして、ご自宅までお届けすることも、チャンネルとしては伸びてきている。でこのご自宅までお届けするっていうこと自体がですね、やはり我々地域に根ざしてますので、我々のお店からもお届けするっていうニーズって実はものすごく高いんですよね。で実はすごく意欲の高いオーナーさんはもうやってます。すでに自分たちで軽自動車買ったり、自分たちで、いろんな荷物の運ぶ手段を考えて、でもう御用聞きやってるんですね。でこういう意欲の高いオーナーさん、これはこれで非常に素晴らしいことなんですけど、間違いなくニーズがあるんですね。でただこの例えば店から最終的にご自宅まで運ぼうとした時に一番のポイントというのは採算性です。例えばいくら一生懸命頑張っても1日5件注文が取れました、10件注文が取れましたというんだと、運ぶ人件費とか輸送するいろんなコストとか考えると絶対採算性合わないですよね。
ある意味それはその社会貢献的にね、その町の貢献のためにシニアの方にオーナーさんの気持ちでお届けしている、これこれで素晴らしいことです。これこれであの継続したらいいと思うんですが、ちゃんとやはりビジネスとして成立可能な形のプラットフォームを作っていかないといけないという中で、今回その佐川さんとの取り組みというのは、佐川さん自身の十何億個という基本的な大きな物流網がございます。その一部分をこういった町の暮らしサポートというところで運ぶということで、ベースカードといって基本的に荷物を常にデリバリーする流れができるわけですね。そしてその中で、会員になっていただいた中で、当然このメッシュの細かいところで、運んでいきますから、例えば暮らしサポートの人、あんなさっきのモデルさんみたいな綺麗な人がこんにちはってやってればね、あちょっと今度ねこういうこともやってああいうこともやってよっていうことが生まれてくるわけです。そうしたときに、初めてですね、採算性も取れて、そして、ご自宅のニーズにも応えられる、本当の意味でのホームデリバリーというのは完了するわけですね。労働比率については、基本的には多分あまり変わらないのではないかというふうに今のところは考えております。ただ、小証券であれば、小回りが効くので、例えば、持ち戻った後の対応ですとか、そのようなことが、比較的対応しやすい、あるいはもう少し発展的に言いますと、その町の中に、SG ローソンというものが溶け込んでいくうちに、お客様の、なんとなく、生活のスタイルが理解できてきて、この方はこの時間にお届けした方がいいんだろう、午前中という指定であってもこの方がきっといいんだろうというふうなことが分かってくることが理想だと思っておりまして、そのようなことでより効率の良い配送ができるようになっていくというふうに思っております。